とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はね、ここクエスト行きたいと思います。俺のね、一番嫌いな深海ステージ、ここ難しいよね。デイリーさん、出てます。ちなみに、昨日はサンゴの丘のデイリーミッションが出てました。そこではね、結構いいやつゲットできたんだよね。今日はここ行ってみましょう。狙うはイカの防具、もしくはこれだね、ハプーンクロスボウのユニーク効果員。出すってなんだ。行ってきます。では行きましょう。ここはバブルバースターが意味がないのよね。意味なくはないんだけども、すごく弱いので雷ダメージで倒していかなきゃいけない。で、今回は、うまいことマルチショットのエンチャントがついてるので、こっちじゃなくていいよね。もう一個の、パープルストームで良さそうです。マルチショットが出るやつ。だからね。で、防具も、イカ防具じゃなくって、この輝くローブ。だね。こっちがポーションバリアがついてるので、これで、行きましょう。昨日もこれでね、クリアできました。やっぱり、いつもの装備で来ると、かなり難しくなるんだけども、ちょっと変えてくると良さそうです。あ、いいね。これぐらい、ああ、落ちた矢が出てくれると、全然やりやすい。うん。ああ、でも昨日やったところは確か、あれだったわ。魂が5倍になるかなんかだったんで、回復量がね、半端じゃなかったんだよね。今回は、回復量は普通通りなので、ちょっと注意していかないといけない。OK! いいね。やっぱりこのパープルストーンをつけてると、クールダウンがめちゃくちゃ入るんで、よし。雷が使い放題。雷じゃないや。カバンだね。が使い放題になるので、それは戦いやすいんだよね。まあ、このまんま、いけるかな?とりあえず今ので、50% バンガードに変わりました。できればこっちのね、攻撃力が減らなければいい。攻撃力が減るとちょっとね、やりにくくなるんで、これさえ来なければまあいけるかなと思うんだけどね。どうでしょう。まあ、矢を増殖して進んでいこうかな。難しそうだわ。結構先まで来たと思うんだけどね、キャプテンがね、まだ1体しかいないんだよね。あ、これ分岐点だな。分岐だね。ああ、はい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 。ここにいるわ。おそらく。落ちた。マジか。おお、むちゃくちゃいた。あ、なるほど。ここが真ん中ね。分岐の多分ね、横と上にいるんじゃないかな。でもやっぱね、この装備はいける。うん、このマルチショットになってるんで、敵をね、うまいこと、こっち寄せつけないんだよね。なんで、それでやっていけてる。なんとか。ちょっと待って、やっぱないぞ。あ、洞窟がある?もしや。OK!オッケーオッケーオッケー。なんかこういうとこあったね、そういえば。でも、キャプテンがいたこと俺あんまないような気がするんだよね。どうなの?まあまあまあ、とりあえず一番奥までは行くけどさ。いるか?なんか昔もここ来たけど、いなかった気するんだよね。お、やっぱいない。おい、あー、やべえ!だよねー。あ、いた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 。てか、ここ、地上だから、やべ。バブルバースターでいいんだ。脅威。でもまだ、2体だぞ。あと4体か。いるかな?ちょっと心配になってきた。できればね、6体全部取って、あ!オッケー。
6体全部取ってからクリアしたいんだ。うん、262のイカボーグが絶対欲しいんだよね。うわ、もうかなりやばいね。キャプテン5体倒したんだけど、最後の1体で、ナイトモードが来たんだよね。嫌だな。で、さっき、ナイトモードでこう、バッて湧いたチビが、帯電ついてて、1回やられたんだよね、もう。なんで、あと、やられていいのは、1回だけ。これはきついぞ。本当に。やばい。早くボスまで行きたいんだけども、キャプテンもあと1体ね。おい、やめないやめない。倒したいのよ。防護、勝て。さすがにね、敵の HP が 70% 上昇してるんで、やばいね。完全にやばい。いやーもう、やめろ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 。あっぶね。まあ、あっぶね。もう、死にたくない。待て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 、もうチビ出てくんなって。完全にやばい。やっべ、よし、キャプテン全部倒した。オッケー、全部倒せた。あとはクリアするだけ。うわー、うっそ、何それ。飛んだところにお前それ投げるなって。うわー、マジかよ。あと1回で終わり。ここで終わりだ。もう最悪さ、影カバンで行こう。最悪もう影カバンで、なんか倒そう。うわー、出てくんなって。勘弁してちょうだいよ。クリアさせて。いや、これ普通にいたら無理だわ、こんな。こんな無理。よし。オッケーオッケー。影カバンならなんとか、いけそうな、あ、ちょっと待て。気がする、ちょっと待て待て待て。あぶねえ。おぉ、ナイトモードでさ、ガシガシ出てきてくるから、きついなぁ。おっしゃ、クリアした。防具を一応変えよう、変えよう。ね。で、え？ここだっけ？よっしゃ、終わりー。それでは、見てみましょう。イカ防具頼むよ。最初は武器です。怒りね。ノーマルやめろよ。頼む。イカ防具。スポンジストライカーだったんかい。スポンジか、まあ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 いいや。アイテムいっぱいいっぱいだったか。260のスポンジストライカーでした。見てみましょうか。その前に、この前入手したすごいやつ、これです。バブルバースター260だけど、エンチャントが良くないんだよね。うーん、でもこれ複数の目標にヒットするやつで、でオーバーチャージがついて、連鎖反応虚無で、まあ、砲台としても使えるかなっていうことで、一応取ってます。一応取ってる。うん。なんか次のアプデで使えそうな気もするんでね。一応取ってます。で、スポンジストライカーどうなの？その前に怒り。ああ、怒りはいらないね。どう？まあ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 。あ、でもね、スポンジストライカーさ、攻撃力別に、関係ないよね。関係ないよね。うん。あ、でもまあ、吸血ついてるし、輝きもある。ということで、まあまあまあ、カウンター系として使っていけるかな。うん。やっぱ260ってなると、見た目がいいね。素晴らしい。はい。ということで、今日は大嫌いな深海ステージ、クリアしてみました。6個全部取ってクリアしたら、スポンジストライカー260出ました。そして、前回ね、普通に自分でやって260のバブルバースターも入手しております。
はい、ではまたやっていきますのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。